今日は自炊ですが、60円ぐらいで作れる激うま天津飯をご紹介したいと思います。ウェイパーとかね、調味料はちょっとまあ別の、あれで用意していただかないといけないんですが、まずタレ作りですね。鍋に水を入れてウェイパー、これぐらいぴょっと、ちょっと辛めな感じでしょうかね。で、卵に、塩、ちょこちょこっと入れて混ぜときます。で、台所にちょっと生姜があったので、まあなくてもいいんですけど、あった方が美味しいです。生姜をちょっと吸ってですね。で、ご飯はもうスタンバイしておきます。冷凍ご飯チンしましたが。で、片栗粉これぐらいちょこっと入れて、水同じぐらい入れてですね、まあとろみをつけるっていうことなんですけれども。で、卵はもう油ひいてちゃっと、ジューッとやって、もうこれこのままご飯の上に、乗せても終わりなんですけどね。もうほんま一瞬です。一瞬に火を入れて、で、もうタレはさっきのでもう完成なんですよ。でもこれタレかけてもうこれで終わりです。で、これ塩だれなんですよね。僕甘だれがあんまり好きじゃないので、これ塩だれのあれなんですけども、なんかね、いろいろ入れるよりももうウェイパーだけっていうのがもう、うまいっていうのがちょっと最近分かってまいりまして、で、胡椒をちょっとかけて完成でございます。これもタレもっとぐわーってかけたいんですけどね、ほんまちょっと塩分控えてるのでこれぐらいにしましたが、もう大丈夫な方もぐわーんともうタレだくでいっていただきたいんですが、これです。これほんまにね、でもやっぱりちょっと生の生姜が効いてるんですよね。チューブの生姜をだと、臭みあるので、もうチューブの生姜だとも入れない方がいいと思います。これで本当にご飯と卵20円ぐらいですから、まあ、60円ぐらいなので、本当にウェーパーと片栗粉あったらもう無限に、あと卵ですねあったら無限に、天津飯ができるという、一度ちょっとね、やってみていただければと思います。チャンネル登録はこちらでよろしくお願いします。それではまた明日です。ありがとうございます。